ミネオ TV、 ミネオ TV。 はい、皆さんおこんばんはです。ミネオです。ついに今回、フレイザード獲得イベントの詳細がツイッターに来てますので、少しね映像を見ながら、考察していきたいと思っております。はい、まずイベントの方が5月24日火曜日、15時からということで、ただその前にね一つ気をつけないといけないことがあります。その前にメンテが入ってますので11時からなので、そのあたり気をつけてください。はい、スタミナ関連ね調整する方は気をつけてください。火曜日ですね。はい、そしてもうこれ左の方に映像を流しておりますが、はい、奥義はフィンガーフレアバーバツということで、言わずと知れた熱属性多段攻撃で間違いなしと。まあこれは順当なのかな。うん。で、一応ね、一つまあ気になるところ、まず一つ目は、フレイザードで括弧氷炎将軍で、皆さんね、まあご存知のようにフレイザード、まあ、第二変形というかね、まあ鎖ねちぎったりなんやして最後アーマードフレイザードがあるんですよね。でおそらくこのアーマードの時に、まあ、打属性になるのかな。うん。打属性の時にね、弾丸爆火山とかね。うん。あと、氷炎爆火山とかね。まあ、そういうのがあるので、多分おそらくアーマード、フレイザードアーマードの時に、まあ、打属性になるんじゃないかと思っております。まあ、今回はね、まあ、順当に熱属性ということで、で、ワンチャンね、まあ、ヒャド系の、まあ奥義が足りないということで、ワンチャンマヒャド来るんじゃないか説もあったんですけど、まあさすがにそこはね、フィンガーフレアボムズでした。はい。そして、今回、この映像を見るにですね、特技がおそらく熱属性2つ、炎眼弾と炎炎弾、そして、ヒャド系というかな、はい。氷系が一つ来てるの、多分おそらく特技は熱に氷1じゃないかな、氷結弾ですね。ただこの氷結弾は直線扱いになってるので、まあ、若干今までの特技よりは使いにくいかもしれないですね。やっぱ全体ね、特に闘技場を考えた場合、全体攻撃っていうのが道中やっぱり非常に重要になってくるので、まあ、あとはスキルのその打ちやすさというか速さですかね。はい、結構ディレイかかってるようには見えるんですけどね。うん。はい。ということで、今回ね、じゃあ、ハドラーとね、じゃあ、どう違ってくるのっていうところでね、まあ、結局、ハドラーと似たような感じになってくるんですよね。技的に。はい。で、ハドラーの特性といたしましては、こちらもベギラゴン、はい、打つんですけども、こちらは、ボスブレイク時にかなり会心率がアップしていくっていう攻撃になってくる。うん。で、最終的にエリア7になるとその会心ダメージがアップしていくというところで、まあ、会心特化、多段の会心特化のような形になってくるんですけども、このフレイザードさんの場合、映像を見ていくと、攻撃、防御力、ともに、デバフがかなり入ってますね。はい。で一応まあ画面は開発中という形になってますが、これが特性なものなのか、装備等によるものなのかがちょっと問題ですね。多分特性で入ってきそうな気はしますけどね。うん。まあ、ってなってくると、まあ、若干ドラゴラムとも被ってくんじゃねっていう話にはなるんですけど、なのでもちろんハドラーない方っていうのは引いた方がいいと思うし、うん、ハドラーある方も、これ攻撃の方のデバフ入ったりね、今回っていうかちょっと前からデバフの方もかなり重なるようにはなってきてるので、まあ、貫突まで行ってなかったりしても結構なデバフを重ねることによってダメージをしっかり出せていくようなスタイルになるのかなと。はい。で、以前の動画から言ってるように、今カンストダメージが9999なので、この多段っていうのはもうね、どのドラクエシリーズ見ても多段はやっぱ強いんですよ、普通に。で、特にドラクエシリーズといったら多段の会心がやっぱ強いんで、そのあたりで、まあ、威力を発揮していくのかなという感じですかね。はい。で、あと先ほど言ったように、フレイザードの前はアーマードもおそらく、
おそらく出てくるとは思うんで、まあ、そのあたり考えた時にも、まあ、多少なり、まあ、成長させておくのがいいのかなと思っております。はい、そして、推奨関係かな、推奨関係ですけども、今回まあ熱属性なので、結構星に星3でも結構ね、それなりに育てといた方がいいのが揃ってるかと思います。はい、まあ、例えばねこの星3のハドラーとかね、これ熱属性魔法属性アップ、そしてヒドラ関係ね、はい、ドラゴンアップと熱属性アップ、そして言わずと知れたフレイム熱属性アップで物質系アップね、まあ、このあたりあるんで、まあある程度育ててるとは思うんですけども、水晶はね結構いいのが揃ってるんじゃないかなと思っております。はい、ということで、今回ねフレイザードに関してなんですけども、あとねこれ私ねもうちょっと頑張って取っときゃよかったかなっていうね、一つ特に多段と相性がいいね防具、それが、アバン先生の服なんですよね。はい、でアバン先生になると全属性アップなんですけど、この3回ヒットするたび一定時間物理魔法防御力ダウン、これが入ってくるんで、まあこのあたりのなんていうのかな、防具がもしかしたらガチャで入ってくるのかもしれないですけど、なかった場合アバン先生の服がめちゃめちゃ使えます。はい、もう多段攻撃のキャラにはこの服着せときゃいいんじゃねっていうね。なので、2着以上持ってる方おめでとうございますというとこなんですが、うん、私ちょっと1着なんでね、これはすごいいいと思います。はい、であと問題はですね、まあ、今回のねガチャというもちょっとねあれなりましたけど、すり抜け問題ね。はい、今回ねそのヒュンケの時みたいに福音かよっていうね、ここ大事ですよ皆さん、これ抱き合わせガチャ大事ですよこれ。でもワンチャンポップ来そうな気がすんだよね。まだポップだったらいいのかな、どうなんだろう。もう結構ねプレゼントでもらったりしてもうマジブいいですわっていう方もいると思うんですけどね。だからまあ抱き合わせこれでねワンチャンですよ、ワンチャンハドラーとか来たらもううわ神神ってなりますよこれね、ワンチャンハドラーなら私もちょっと全力投球考えたいと思います。もうね明日からもやし生活ね頑張りたいと思いますけど、抱き合わせがねまあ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 っていうね、これマヒャドの時とかもう大変でしたからね、もうレオナさんガチャですかみたいなね、ユグドラシルしか出ないですよおめえさんってね、まあ、そういうこともありましたんで、ちょっと抱き合わせ大事だと思うんでね、そこはちょっとよろしくお願いします。はい、ということで24日15時からということで、またねこちら生放送していきたいと思うんですけども、とりあえずねドラクエの日も近いということなんで再三ね言ってるかとは思うんですけども、なんとかねみんなのサプライズ的ないい情報待ってみたいと思います。まあとりあえずフレイザードはまあガチャね、とりあえず鍵見てからかなと、抱き合わせね、やっぱ抱き合わせ大事ですよ本当に、っていうか抱き合わせが方が出るじゃんっていう時あるからね、まあ、個人的にはもうね多段攻撃大好きおじさんなんで、まあ、狙ってはいきたいと思います。はい、いつもご視聴ありがとうございます。今回は、フレイザード氷炎将軍獲得イベント映像に関して少し考察させていただきました。またよろしければ、チャンネル登録、ツイッターのフォローもぜひよろしくお願いします。それでは皆さん、バイキュー。